そのようじゃな。それならこれは古くから我が道場に伝わる鍛錬法であり、組手競技の一種じゃ。まず対峙した二人が攻守を決めることから始まる。その決め方はこのシータオ、そしてチェンチェ、じゃんけんだろ。まあ、そこで勝者となった者は武器を手に相手を打ちのめす権利を得て、叩いてかぶってじゃんけんポンだろ。まあ一般的にそうじゃ。ただこういった勝負ごとこそ武術を応用することでより優位に。先生、俺がやります。